こんにちは、ジュリジュリです。いつもご視聴いただきありがとうございます。今日は渡し場と造船所と水門がある町、橋浜にやってまいりました。渡し場までは片道。ちょうど来島丸の出港の時間です。バイバーイ。橋浜を出ると来島、小島、馬島と3つの小島を渡って行きます。来島までは5分間の船旅です。穏やかな海上を滑るように進む船、美しい風景です。こちらが来島です。今治からは240メートルしか離れていません。橋浜湾の地形を生かした造船所です。奥の緑色がエバーグリーンです。船を係留するためのロープをたくさん発見しました。はい、こんなにたくさん見るの初めてです。要はアンドルね、機械で編むんじゃけど、これ止めてね、これで船を引っ込むよね。あそこに引っ掛けます。子供の頃よく父がここにドライブに連れてきてくれました。奥に見える水門を通るときに海の中を走ってるように思えて、ちょっとしたスリルを味わえたんです。昔の記憶ではもっと細い道のようだった気がしました。車で通るのもギリギリで、ミラーが当たらないかハラハラしたものです。ドライブの度にここをリクエストして何度も訪れていました。そしていつしか大好きな風景になったのです。橋浜水門、渡し場のある風景いかがでしたか？今日はここまでです。次回お会いいたしましょう。またね。